このアマゾンの書評ですね、うん、を見てた時にそのこの歌詞を読んで、うん、まあきっとここで描かれてるその人生と同じようなその生き方ある意味余儀なくされてる方たちがこの読んで、うん、すごいこう我がことのようにその感じしてそのそういう気持ちがこもった、うん、あのレビューその書かれたりするのを見た。多様な歌詞をそのまま多様に受け止めてそれこそこう読んだ人自体がその点のように、うん、あのこう思うとかああ思うとかそのすごいこうそれぞれ自分のことのように受け止めてそのレビューを書いてるんだけどそれ自体を群像として、ストーリーにすればいいんじゃないかなっていうふうにひらめいたんです。こっちの原作はその非正規非正規っていうキーワードが、うん、まあ、ちょっと先走りすぎてるような感じもするんですけど、うん、それでまあ読まれたっていうところがあって、でもこの歌詞が持ってるそもそもそのいろんなその要素っていうかどこにでも届くようなその感情が散りばめられたポテンシャルっていうのを生かすんであれば、その官僚っていう立場を持ってきてその官僚と非正規の間にこう広い射程を持って描き込むような感じにした方がいいんじゃないかなと思って撮影入る前に頼川君この子に関しては、まあ、リハーサル、まあ、オーディションから含めるともすぐやってたんで彼がどういうことができて何ができないかっていうのはしっかり分かってたので、まあ、女の子の接し方は違うんですけど、あのよりそのさっき言ったところでその裾野が広く強く伝わる、うん、ることにだけその伝わり方っていうのをその彼と一緒に探っていった感じで、浅香、うん、さんには見合わせの時にその彼の人物像に関してはもう十分に話ができて、うん、これはもうインプットっていうか、うん、その僕の考えを伝えて、まあ、それに対してその答えを出すその力を持って入るってことも知ってたので、うん、特に6巻はその現場では本当にこう例えばその歩く時のスピードとか、うん、振り返るた、まあ、タイミングとか、うん、何かを見つめてる間とか、うん、その時に視線をどのタイミングでどれぐらいの角度で落とすかとか本当に具体的なことしか僕言ってないですね、うん、入る前にその本読みをさせてもらって、うん、でもうやるって決まったその2日後ぐらいに監督と会いたいって水川さんから言ってきてくれて、うん、でその台本で私はこう思ったこういうセリフっていう中にこれセリフというかどういう言い方すればいいと思いますかっていう、うん、その彼の中でその役を膨らませためのそのディスカッションっていうのをその水川さんの発信でやってたので、うん、やっぱり失敗なんですけど、うん、その夫婦が仲良さそうに見えて、うん、その溝がある感じっていうのを表現するのに、2人がその視線を交わす瞬間を、うん、匠は子供欲しいって言うところの時まで一切目線を交わさないでほしいって言ったんですよ。で、あの会話してても会話しててそのちゃんとこう連綿とあの会話できててそのコミュニケーション取れてるように見ても視線が一切合わずにあの会話してる風にそのしてほしいって言ったら、あ、それ面白いですね、そうしましょうって言ったんですけど、現場に入っていざ立ってやってるとどうしても合っちゃうんですよ。これしょうがないんです、こうやって話してる先ほどの時間もちょっとこう合ったりするから、水川さんがなんか、いや、加藤どうしてもこれ合っちゃうんですかと、まあ、相手もね、水橋さんも、うん、あ、ここ難しい、合っちゃいますねって言うから、あ、分かりましたって言って、で目線合っちゃっても、まるで合ってないかなって言われてますかって言ったら、なんか、あの、ここにすごいでっかいハテナマーク浮かんでたんですけど、うん、でもやっぱ俳優さんってすごいなと思うんですけど、こう、そういうふうになったんですよね。目線合ってるんですか、合った瞬間にちょっとこう、それすごい形でお芝居してくれて、そうですね、そういう意味で言うと逆に良かったのは、合っちゃうのが、その合っちゃった、その気まずさっていうか、うん、怖さですよね、うん、でそれが表現できたのでその瞬間で、うん、まあこれぐらいかな OK っていうのはやっぱありますし、うん、なんかこうなんつったらいいのかな、まだわかんないです、僕がそういう意味では踏み込みが甘いのかもしれないし、あの結構反省してるところもあるんです、あそこでもちょっと粘ればよかったなとか、うん、でもこう現場ってこう映ってるものだけじゃなくて、うん、そのなんかスタッフとかの動きとか意識とかっていうのも全部含めた、うん、なんかこうちょっとね説明しづらいんですけど大きな流れみたいなのがあって、うん、その流れが今一番気持ちよく流れてるなっていうところで、うん、その OK が出せる、うん、よりまだそのもう一息いきたいけど、あでもこれ OK 出せるなって言った時に OK ってこう言ったことによって生まれるなんかこうさらなるこうそこで得られるさらなる推進力みたいなのがあるんですよ。それはあの、ウタ君が廊下で、うん、あの絵があるじゃないですか、はいはい、あ
そこあれを発見してそこにカバンを持ったケイちゃんが来てでやり取りして、うん、で、まあ、ちょっと2人の間にその交流があって、うん、最後に見つめるっていうところで終わるその夕方のシーンがあると思うんですけど、うん、あそこは、まあ、僕の撮影前にそのコンテを、はい、あのどういうふうに撮るかっていうのをこのシーンの使いどころはこういう感じこの絵だっていうのをこういう感じで書き込んで、うん、その現場に臨んだんですけどそのだからコンテの計算みたいなことが、うん、その一番ハマったかなっていうのがやっぱそこのシーンですかね、うん、やっぱりこう物作ってそれを世に問う人って、うん、それをこう責任があってある責任が、うんうんうん、その責任って、まあ、自分で好きなように作ったり書いたりして自分で楽しんだりその友達同士で分け合って読むのは別にいいと思うんですけど、うんうん、それをこう不特定多数の人にこうそのお見せするっていうからにはやっぱりこうちゃんと今までその映画の歴史100年以上ある歴史っていう中で、まあ、それを全部称号だと当然無理だと思うんですけど、うんうん、でもそこの培われてきたものに対するその畏敬の念というかね、うん、それをこう引き継ぐ意志みたいなのは、うん、持ってないといけないんじゃないかなと思うんです、うん、でそれをちゃんとこう自覚した上で、うん、今じゃないと作れないものを作ってこの先5年先10年先何十年先に、うん、その今まで使ってきたのとその結果としてその出来上がったものとしてそのさらに先にそれをさらにこう発展させていくというかなんかその結節点にいなきゃいけないんじゃないかなと思っていていろんなものがその時間的にもそうですしその縦軸もそうですしその横軸それを見るお客さんとか、まあ、劇場っていう存在もありますしでそういうものがいろいろ重ね合った上で今自分がその、ものを作ってるっていうその席を追うっていうでその席に頼るものを作るっていうのは常にその考えておかなきゃいけないなとは思います。